安芸高田市吉田町にあるサンフレッチェユースの選手寮三ツ谷寮。16年前からこの寮を管理しているのが稲田実さん64歳。稲田さんはユース寮ができる前、マツダ自動車の社員寮を管理、1200人のマンモス寮を管理した経験を持つエキスパートでもある。この寮にはプロのサッカー選手を目指して15歳から18歳までの35名が共同生活を送っている。それはサッカーでね、トップの選手になれるようなね、プロになれるような選手はなることも嬉しいですよ。だけどそれはほんの一部なんですね。大多数はそういうプロになれないわけですから、そのためね、いい社会人にね、してやらなきゃいけないというね、15歳で預かるというのは。稲田さんが寮長を務めてから16年間、プロとして送り出した選手は45名。その中で現在サンフレッチェで活躍する森崎兄弟や牧野選手、柏木選手などがこの三ツ谷寮から巣立っていった。三ツ谷寮の一日は稲田さんの朝礼から始まる。そこへ選手が遅刻してきた。やっぱり11時過ぎてね、他人の部屋行って平気な顔して生活してる生活しとったら、もういっぺん原点に戻っての自分の部屋で寝る準備するとか、ね、その日を、ね、振り返るとか、そういったことにしてね、いいコンディションを保つためにはどうするかということを生活をやっていかんとな、うん、その辺を忘れてサッカー明け暮れてサッカーしてりゃ一日が終わったようで始まらんでな。遅刻した選手が寮長室へ呼び出される。もうちょっと緊張感の持った生活せんと、ドレッとして緊張感がなかったらそうなるな。意識をのほとんど始まらんで寝過ごすんでしょ。はい、はい、いただきます。同じことをね繰り返すのはやっぱり緊張感がね足りないとかいろいろあるじゃないですか、ね、ピッチだけで、ね、一生懸命やっとって、やっぱりそういう時間を守ることとかね、そういったことがやっぱり守れない子供にならない、いい選手になれないでしょ、やっぱり社会で、ね、選手は朝8時に学校へ行くまでの間朝食を済ませ、掃除や洗濯なども自分で行う。寮で共同生活を送る上で当たり前のことだが、親元を離れたばかりの選手にとっては大変なようだ。まあ、はい、全部自分でやらなきゃ大変ですけど、まあ、最初は結構まあ大変なんですけど、まあ徐々に慣れておきます。この日寮に一人の卒業生が訪ねてきた。久しぶりです。久しぶりじゃ。はい。どうも。ありがとうございます。山田郁夫さん32歳。三ツ谷寮の第1期生のメンバーで、当時のポジションはゴールキーパー。プロの夢は果たせなかったが、三ツ谷寮卒業後は近所の自動車修理工場で働いている。やおくなられたって言い方ちょっとおかしいかもしれないですけど、本当にちょっと優しくなられたのかなっていうまあちょっと怒られてる姿はちょっと最近見てないんでちょっと分からないですけど、はい、少しはやっぱり優しくなったよね。そうですね、まあ優しく接してくださるんで、チームとして本当にまとまってきたのが分かったんで、本当にこうやって共同生活からなんていうんですか、チームワークが生まれてきて、まあ、結果として生まれたのがですね、やっぱ思い出ですね。
地元にいてくれますんでね、いろんなことにお願いすることばっかりとか、ね、ことが多いですよね。助けてもらってますよ、いっぱい。選手が練習を行う吉田サッカー公園。稲田さんも寮の管理だけでなく練習場にも足を運ぶ。この日は地域振興のふれあいイベントが行われていた。多い時では500人を超す人でにぎわうこのイベント。選手たちは日頃練習場を使用させてもらうお礼と社会教育の一環としてサッカー公演のイベントには必ず手伝いに行く。そしてイベントやサッカーを通じ町の人たちと触れ合い親交を深める。これは16年前吉田町に三ツ矢寮ができた時から続いている。町の人たちへいつまでも感謝の気持ちを忘れない。それは稲田さんが選手を育てるための教育の一環でもある。普段は全員が地元の高校に通う選手たち。練習から帰ると勉強も忘れない。文武両道がモットーだ。そしてこの寮では携帯電話の使用に制限がある。選手たちが使用できるのは夕方の練習が終わってから夜の10時半までのごくわずかな時間。それ以外の時間は寮長室で管理されている。本当にプロにでもなろうかと思って目標を持ってくるわけじゃないですか。やるためには何か一つ二つはね、犠牲にしてでも掴み取るんだというね。僕たちの身になって考えてくれるんで、寮長寮母さんは本当信頼します。まあ、自分ができてないところとかをしっかりと教えてくれて、まあ、寮に来て結構人間性が良くなったっていうか。寮での生活を通して豊かな人間性を育てようと奮闘する寮長と選手に芽生えた絆。稲田さんは人としての在り方を何度も繰り返し伝えていく。やっぱりハートがあって人に応援してもらったり可愛がってもらったり支援してもらうようなね、人間になる方がきっとね楽しいと思いますよ。だから育ってほしいなというのが、まあ、思いですけどね。